の文化や伝統が凝縮されている時代劇を残したいと、そう願う中井は自ら映画化を企画した。ただの時代劇を作ってもなかなか見てもいただけないんだけど、うまくその現代と時代を組み合わせて、してるって思う俳優さんとか、あのスタッフが何してんのお前って怒られて、スタッフに歩き方がおかしいって言われたり、その肩幅の持ち方おかしいやろ自分って言われたり、そういう風にスタッフも教わったんです。